どうも、皆様、明けましておめでとうございます。医療事務のマッキーです。今回は毎年の年越しルーティンを紹介したいと思います。ガランガランと鳴らす普通側は設けておりません。参考いたしましても、お参りの定位置は変わりません。真ん中、3列に分かれてお参りいただくようにお願いいたします。お参りの方にご案内します。お待ちいただく間も3列に分かれてお待ちいただくようにお願いいたします。たくさんお参りいただいておりまして、もうすぐ鳥居から手前にお待ちいただくようになりますので、できるだけ3列で皆さんお待ちいただくようにお願いいたします。秋山やってよかったのに。私となんか秋山ですね、そんなに。
トの中に甘酒コーナーがございますので、どうぞご利用ください。重ねてご案内いたします。今年も、お札、お守り、自分の願いが叶うように、家内安全等もございます。今年を、はい、今年も巫女さん、きれいな巫女さんが3人、皆様にお札をお届けいたしますので、どうぞご利用ください。はい、あと数分で新年になります。新年をおみくじで占っていただけるようにおみくじも用意してございます。どうぞご利用ください。はい、お待たせいたしましたが、あと1分弱でお参りをいただくことにします。大体落とします。あと45秒。あと45秒。太鼓とともにお参りください。怖い。めっちゃ怖い。15秒。あと15秒。はい、あまり息にならないように、はい、3列に分かれてください。はい、今年の運勢を占うおみくじ、みくじ、自動みくじ、子供みくじ、はい、美味しいあったかい甘酒不要でございます。はい、かわいい干支みくじか大きい